皆さんこんにちは。皆さんこんにちは。かわいいボスケちゃんを眺めてひとときの目の保養リラックスタイムをどうぞ。それではゆっくりしていってね。早速今日のボスケちゃんを見ていきましょう。おや、どうしたのかな。箱の中でジタバタ楽しそうですね。てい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 。ボスケちゃんは何をしてるの？すごく楽しそうですよね。新しい箱をプレゼントするといつも夢中になって遊ぶんですよ。新しい電化製品を買ったので梱包されていた箱をプレゼントしたんです。何の電化製品を買ったの？最近ボスケちゃんね、抜け毛がすごくって一回抱っこするとボスケちゃんの毛で一瞬で胸毛ボーボー成人に変身させられちゃうの私。そういうことだったのか。私も最近胸毛が濃くなってこのままじゃ猫人間になっちゃうと思って病院に行こうか迷ってたの。家にいて了解っす。当然床に落ちてる毛もすごいんですよ。芝生敷いたみたいだよね。そんなことはない。そういうわけでルンバ買ったんです。正しくはルンバっぽいやつ。本家ルンバは高いもんね。スイッチ一つで床一面を掃除してくれてきっかり定時になったら勝手に帰宅してくれるんです。ルンバちゃんの辞書に残業の文字はありません。時々猫みたいにコードにじゃれてサボってるよ。何？昨日は隅っこでゲームウォッチ遊んでサボってたよ。今時ゲームウォッチって渋すぎるよルンバちゃん。ルンバちゃんのおかげでだいぶお掃除が楽になったよね。それじゃあ今日はこの辺でバイバイ。